前回のバナナのチーズケーキよりもさらに黒いバナナ、あの時の撮影からね、すでに2日ぐらい経ってさらにバナナが黒くなって、別の品種じゃないかっていうぐらい黒くなったバナナがあるんで、これを使ってね、バレンタインのチョコクッキーを作っていこうと思います。で、今回も砂糖なし、小麦粉なし、卵なし、全部なしです。あ、全部なしじゃないか、チョコレートはありますけど、もういっぱいいろんなものは使わないで、本当に簡単なものだけを使ってね、チョコレートクッキーを作っていきます。もうこれさ、中身がダメだったらさ、もうアウトよ。あー、まだ大丈夫だ。外側がこんなに黒くてもやっぱバナナってすごいんだね。お、潰します。あ、オッケー。アベーナ、オーツ、オーツってなんだろう、オートミールっていうのかな。これをね、 100g。 OK、 100g。 カカオ、カカオ 10g、 12になっちゃったけど、まあいいよ。を入れます。よーくね、よーくかき混ぜてくださいよ。ここに一口大に置いてきます。200度予熱にしていたオーブンに15分入れます。調節しながらね、かけてないか調節しながら。15分経ちました。これちょっと粗熱を取ったら硬くなる気がするので、ちょっとこのまま放置。できた、できた。もうちょっと可愛いのに乗せたいけどな。多すぎる？もういいよ、乗っけちゃったから。これでいい。多すぎたかな、お皿に対して多すぎたかな。でも完成です。材料3つ、砂糖も小麦粉も使ってない、バレンタインにぴったりのヘルシーチョコレートクッキーです。食べてみましょう。じゃーん、いただきます。これね、フォー、いただきます。バナナよ、バナナチョコクッキー。でもクッキーをのサクサクを想像するとちょっと違うかもしれない、これはね、本当に年齢層が少し高めのお兄さんたちに向けての、お兄さんたちに向けてバレンタインのプレゼントにはぴったりだと思います。なんかこうある程度の年齢に行くと体のこともちょっと心配じゃないですか。なんて言ったらいいんだろう、コレステロール高めじゃない、高すぎないかなとか、糖分取りすぎてないかなとか、糖尿病ちょっと心配だなとか、なんかね、甘党のね方って多いじゃないですか。実家の父がね、甘いものが大好きだから、年齢が少し、年齢がお兄さんの方にぴったりのチョコレートのバレンタインのプレゼントだと思います。もちろんね、若い人にもいいんですけど、できるだけ体に優しいものをって考えると、中に入っているものをシンプルに、シンプルにしていった方がいいと思うので、もうこれは本当に抜群です。のコツとしては、もうバナナが瀕死の状態、もう本当に死ぬ直前のバナナを使ってください。じゃないとね、この甘みが十分に出ないと思う。だから今回あのバナナを使ったのは本当に正解でした。まだ若いバナナだとね、甘みが足りないと思うんですよ。でもあのバナナを使ったおかげで美味しい美味しいクッキーになりました。なんかクッキーのサクサクをイメージしてるとちょっと違うかもしれないんですけど、ソフトな、ソフトケーキ、なんていうの、クラッ、柔らかめのクッキーです。もしね、本当に甘みが足りない、
ければ白砂糖じゃなくてきび砂糖とか黒砂糖を足して甘さを調節してみてください。砂糖なしのもう瀕死のバナナだけで作りましたけど、もちろんこれだけでもとっても美味しい。はい。